私の命をかけた復讐、手伝ってくれない？突然の発言に、私は耳を疑った。そこまでして自分の息子をどん底に突き落としたいの？でも、私も心を鬼にして、付き合うことにした。復讐が完了するまでは、私は私でいられない。私は春菜、夫の隆とは結婚して15年になる。以前までの私たちは、夫の休日に合わせて二人で買い物に行ったり、共通の趣味の野球観戦をした。一緒に料理をしたこともあった。日々笑いの絶えない生活を送っていたが、悲劇は突然やってくる。夫がリーマンショックの影響で仕事をクビになってしまったのだ。収入源がなくなり、明日からどうしよう。明日が来なければいいのに。そんなことを毎日考えてしまう。そんな時、義母から同居の提案を受けた。私たち夫婦がピンチであることに義母は気づいていたのだろう。義母からありがたい提案を受けたものの、夫は義母との同居に反対した。30歳になって親と同居するなんて恥ずかしい。その一点張りだった。結局、夫の再就職先がすぐに見つかるわけもなく、家賃も払えなくなってしまった。その結果、夫はしぶしぶ義母との同居に納得してくれた。それ以来、私たち夫婦と義母の同居生活が続いている。同居を始めて3年が経った頃、義母が脳梗塞で倒れた。なんとか一命は取り留めたが、下半身不随になってしまい、歩けなくなってしまった。これまでお世話になっていた義母への恩を少しでも返すためにも、私は時間の許す限り、付きっきりで介護することを決めた。義母の介護、家事、パートを繰り返し、猫の手も借りたい日々を過ごしている。でも、その生活を苦に思ったことは一度もない。なぜなら、私たちが窮地に追い込まれた時に、助けてくれた義母を、今度は私が助ける番だからだ。これまでの恩返しができる。そう思っている私は、苦に感じるどころか、ありがたい。そんな気持ちだった。そんな一心で介護をしているが、義母は私に介護されていることに対して、強く負い目を感じているようだった。いつもごめんなさいね。何言ってるんですか。お母さんには助けていただいた恩を返せていませんから。パートに行って家事もして大変じゃない？本当に迷惑かけてないかしら。大丈夫ですよ。こう見えて私、体力には自信があるんで、それにこうしてお母さんとお話できることが嬉しいんですよ。あら、そう？ありがとね。義母は頬をあからめた。しかし、私には一つ、頭を抱える問題がある。それは夫だ。夫はクビになった後、ようやく見つかった仕事も、自分の肌と合わないと言い、1ヶ月で辞めてしまった。その後も就職しては、何かと理由をつけて辞めてくる。それを数年ほど繰り返していたが、夫は就職することを諦め、今はニートをしている。やる気がないのは誰が見てもわかる状態だ。履歴書を書いている姿を見たのは何年前だろう。そんな夫は時々どこかへ出かけているみたいだ。面接や就職先を探しに行くのであればいいのだが、雰囲気的に遊んでいるだけだろう。にもかかわらず、家に帰ってくれば、飯まだ？まだよ。ちょっと待ってて。なんだよ。容量の悪いやつだな。さっさと飯出せよ。働いてもいないのに、文句を言う始末だ。少しは家事を手伝うようにも言ってみた。しかし、俺は仕事を探すのに忙しいの。家事なんて、女のお前がやればいいだろう。と言い返されてしまう。日頃のストレスもあり、私はイラッとして、
つい夫を煽るような発言をしてしまった。最近面接受けてる？うるさい！大きな声とともに私の方に強い衝撃が走る。嘘でしょ？さすがに手を挙げることはないと思ったのに、突然の出来事で頭が追いつかない。私は夫にとって今一番繊細で壊れやすい部分に触れてしまったのだ。それ以降、私は夫に仕事の話をできない。また仕事の話をして暴力を振るわれるのが怖い。あの時のことを思い出すだけで震えが止まらない。心と体がキュッと縮んでしまう。それから気に食わないことがあるたびに夫は暴力を振るうようになった。笑いが絶えない日々を過ごしていた時の夫はもういない。昼からお酒を飲むようになり、おい、酒がないぞと言い、顔をめがけて空き缶を投げつける。空き缶が私の額に当たり、血がスーッと流れる。それでも、言うことを聞くしかなかった。すみません。今すぐ買ってきます。と言い、急いでお酒を買いに行く。いつ切れるかわからない。怯えながら毎日過ごしている。生きた心地がしない。日に日に暴力は増えた。料理がまずい。お前の存在が気に食わない。パートから帰ってくるのが遅い。何かと理由をつけて私を殴りつける。私の体は青あざや打撲の跡で埋まっていた。いつしか夫の顔を見るのも怖くなってきている。夫が家にいない日は心を締め付ける鎖がほどけた、そんな解放感を感じる。日々、夫の目を気にしながら生活することに参っていたのだ。その日も夫が出かけていたため、心が安らいでいた。いつものように義母と談笑しながらお世話をしていると、夫が帰ってきてしまった。夫の叫び声が机を蹴る音とともにリビングから聞こえてくる。おい、酒が切れたぞ！ごめんなさい。今手が離せなくて。てめえ！夫がずかずかと義母の部屋に入ってくる。お前、そんな汚えことしてねえで早く切ってこいよ！義母を馬鹿にされ、ブチッと何かが切れた音がした。今言ったこと、訂正して。お前、今なんて言った？今言ったこと、訂正してって言ってるの！なんで訂正しなきゃいけねえんだよ！どっからどう見ても汚ねえだろ！たかし！それがお母さんへ対する態度なの？黙れ！夫が殴りかかろうとしてくる。その時だった。やめなさい！普段出さないような大きな声で、義母が止めに入ってくれた。なあ、死に損ないのババアは黙ってろよ！たかし、あなたをそんな子に育てた覚えないわよ！黙れって言ったのがわからねえのか！夫は機嫌が悪かったのだろう。実の母親にまで手を挙げようとした。無意識だったのだろう。私は義母の前に立っていた。恐怖心より義母を守らないといけない気持ちが勝ったのだ。夫のビンタは大きい音を立てた。いつもより頬がジンジンする。ぶたれた部分が熱い。なぜか涙が出てきた。いつもなら泣かないのに、これが義母を殴ろうとした悲しみなのか、私が感じた痛みに対するものなのか、わからない。春菜さん、春菜さん！義母が私の名前を呼びながら抱きしめてくれる。温かい義母の雰囲気に包まれた私は、徐々に落ち着きを取り戻す。たかし、自分が何したかわかってるの？わかってるよ。
その出来損ないのバカを教育してやったんだよ。何言ってるの？春菜さんは家事もして、私の世話もしてくれているのよ。どこが出来損ないなのよ。はぁ、ろくに家事もできてないだろ。ふざけるのもいい加減にしなさい。出来損ないっていうのは、あなたみたいな人のことを言うのよ。ばあば、お前も教育してやらないとわからないみたいだな。やめて、私が悪かったから、お母さんに手をあげないで。わかったなら、さっさと酒買ってこい。夫は出て行こうとするが、義母に止められる。たかし、待ちなさい。んだよ。私、施設に入ります。義母から予想だにしない言葉が飛び出した。待ってください。お母さんが出て行く必要はありませんよ。夫からは、さらにひどい言葉がぶつけられる。ばあば、お前何言ってんだよ。お前にそんな金使うわけねえだろ、もったいない。てめえの世話なんて、そこの出来損ないにやらせればいいんだよ。春菜さんの負担があまりにも大きすぎるじゃない。これ以上、春菜さんに迷惑かけたくないわ。バカなのか？そいつが迷惑だって言ったのか？おい、迷惑じゃないよな。はい、お母さん、大丈夫ですよ。ほら、そいつも迷惑じゃないって言ってるだろ。余計な時間使わせんなよ。夫はそう言い残し、出て行った。春菜さん、大丈夫？はい、大丈夫ですので、私、お酒買いに行ってきます。さっきの発言、あの子に無理やり言わされたんじゃないの？お母さん、それだけは絶対にないです。お母さんのお世話を一回も迷惑だなんて思ったことありません。私はお母さんと話すのが好きなんですよ。だから、施設に入るなんて二度と言わないでください。天命に誓って義母の介護を迷惑だと思ったことは一度だってない。私は、夫が職を失って、ここに住まわせてくれたことに感謝しかない。まだ、その恩を返せていない。義母は、私を毎日心配してくれる。その心遣いに、どれだけ救われただろうか。あれ以来、夫は出かけることが増えた。そのため、平穏な日が増えている。でも、悪いことは突然やってくる。義母が癌で倒れたのだ。もう長くないらしい。夫と二人で過ごすのは嫌だ。それに、夫のことを考えるよりも、義母への心配の方が勝っている。だから、私は毎日お見舞いに行って、義母とたわいもない話をする。私がいつものように義母のお見舞いに行くと、いつも笑顔で迎えてくれる義母が、神妙な面持ちをしている。お母さん、来ましたよ。お母さん？私の命をかけた復讐、手伝ってくれない？突然、義母から発せられた言葉の意味がわからなかった。お母さん、突然何言ってるんですか？これを見てちょうだい。義母から見せられたものは、驚愕のものだった。確かに、これなら。お母さん、本気ですか？もちろん、手伝ってくれる？義母が私をまっすぐな眼差しで見ている。義母の眼差しから覚悟が伝わってきた。私には断るという選択肢などない。はい、わかりました。それからしばらくして義母は亡くなった。葬儀が終わり、夫と二人だけの家。いつも感じていた温かみが、この家にはもうない。これまでとは違う、何か肌寒いような感じすらある。
義母がいたことが、どれほど私を救っただろう。寒くなった家で、義母がいないことを改めて実感する。感傷に浸っていると、いつ家出てく？夫の急な発言がすべてをぶち壊した。え？どういうこと？これだからバカは困るんだよ。お前はもう必要ないの。ババアを世話させるために置いてやってたけど、ババアが死んだ今、お前がここにいる価値なんてないんだよ。何言ってるの？私たちこれでも一応夫婦だよ。お母さんが亡くなったばかりなのに、いきなり何よ。ほんと話のわからないバカだな。だから離婚するんだよ。離婚。ほら、これが見えるか？夫はニタニタ笑いながら離婚届をひらひらさせる。わかりました。離婚しましょう。ほほ、ただのバカだと思ってたけど、物分かりのいいバカで助かるよ。離婚届を記入し終え、夫に渡す。じゃあ、今すぐ出てって。お前の顔なんて1秒たりとも見たくないからな。こうなってしまったか。やっぱりお母さんはすごいや。全部お母さんの言う通りになってる。もう、我慢しなくていいんだ。私は今までのように、夫に対してビクビクするのをやめた。いや、この時点ではもう、夫は何も怖くない。何言ってるの？出ていくのは、あなただよ。俺が出ていく？お前、寝言は寝て言うもんだぞ。バカだからわかんないのかな？この家は、私がお母さんから相続したの。だから、出ていくのはあなたよ。私があなたを追い出すの。何言ってんだよ。相続した？いつだよ。義母から命をかけた復讐の話を聞かされた時のことだった。義母は生前贈与をするための書類を見せてきた。生前贈与？これどういうことですか？いろいろ迷惑かけたでしょ？だから、春菜さんに受け取ってほしいの。でも、これは高橋さんが受け取るものでは？あんな子、もういいのよ。働きもせずに威張り散らして、私の世話もしないのよ。お腹を痛めて産んだというのに、恥ずかしくて仕方がないわ。あの子が私の遺産を相続するって考えると、全然気が進まないのよね。それに、春菜さん、あの子に手を挙げられたのは、あの一回だけじゃないでしょ。義母はすべてわかっていた。はい。ごめんね。助けてあげられなくて。義母は涙を流して謝罪してきた。そんな義母の姿を見て、私も涙が溢れてくる。お母さんが謝ることじゃないですよ。それに、母親としての勘だけど、あの子、私がいなくなったら離婚するって言い出すと思うのよ。私は、義母の言葉に耳を疑った。普段ずっと家にいてお酒を飲んでるだけなのに、時々外に出かけていくでしょ？あれ、外で女と会ってると思うわ。あくまで母親の勘よ。でも、母親の勘は当たるのよ。だから、一回興信所にでも相談してみなさい。わかりました。確かに夫は、月に数回、小綺麗な格好をして出かけている。夫が家にいない喜びの方が大きく、それまでは何も気にしていなかった。だから、あの子に復讐するためにも、相続してくれないかしら。お母さん、本気ですか？もちろん。手伝ってくれる？はい、
わかりました。私は義母の提案に乗り、書類を記入したのだ。すべて、義母の想像通りになった。まあいい。ババアのはした金なんていらねえよ。わかった。後で弁護士から連絡が来ると思うからよろしくね。は？弁護士？なんで弁護士から連絡が来るんだよ。自分の胸に手を当てて聞いてみたらいいじゃない。思い当たる節あるでしょ？バカなお前を殴ったこと、DV とでも言うつもりか？もちろん。でも、本当にそれだけ？なんだよ、さっさと言えよ！最後まで隠し通すつもりか。気づいてないと思っているのかしら。どれだけ私のことをバカにすれば気が済むのだろう。あなた、金髪のギャルが好きみたいね。私が何も知らないと思っていたのだろう。アニメや漫画みたいにわかりやすくキョロキョロしだした。更新所に調査をお願いした結果、義母の言った通り、夫は浮気していたのだ。お前、なんで知ってるんだよ。調べたからに決まってるじゃない。夫は机から身を乗り出し、私の胸ぐらを掴んでくる。調子に乗るのもいい加減にしろよ。自分の方を差し出し、夫を挑発した。いいの？ DV の証拠を増やしてくれてありがとう。前の私とは違う。もうこの男と離婚するのだ。夫の自分勝手な暴力に怯えていた私は、もういない。私優しいから、今すぐ出て行けとは言わないよ。いつ出て行く？3日くれ。それまでに出て行くよ。夫は次の日から求人誌を見て、電話をかけ続けている。3日後には荷物をまとめて出て行った。住み込みの仕事でも見つけたのだろうか。慰謝料さえ払ってくれれば、どうでもいい。義母の49日が終わり、今日から正社員として働き出す。フルタイムで働くのは何年ぶりだろう。将来への期待と新しいことへの不安で少し緊張してしまう。でも、今までと比べたら幸せに決まっている。家を出る前に義母の仏壇に手を合わせる。お母さん、行ってきます。無理せずに頑張りなさい。ご覧いただき、ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、お願いいたします。